京ちゃんです。どうも、京ちゃんです。全然関係ない話でいい？今日さ、美容室行ったんだよ。美容師さんに、あ、いい感じで髪抜けましたねって言われたの。だから、えっと思って、こうやってたんだよ、俺。本当ですかって言ったら、あ、色ですって言われた。皆さん、今日ですね、体操の季節に来てるんですけど、あの、飛び箱があるんですよ。はい、二人三脚で、飛べるのかっていうのをやります。その前に、ちょっと全体像見せていきましょう。2歳から大人まで、みんなで幅広く体操を習えるところなんですよね。弾むやつじゃん。すごい。で、あそこが、今ちょうど教えてる最中ですね。全然怖い。2の3。おお。いた？そう。死にかけたってのしか分かんない。そうだな。もう一本。いやいやいや、やるんだよ。一人でできるまでやるんだよ。何それ？ああ、後ろに行っても怖くないんだよっていう。1、2、3。すごい、バク転するのがある。おお、すげえこれ。これいけそう。バク転そう。こういうの好きだよな、クマ。こういうあのインチキさせてくれるの好きです。うわ。笑われてるよ。1、2の3。ほっ、下ろす。 OK です。こんな感じで少しなしでいこう。いきましょう。1、2の3。うよっ。おお。めっちゃ参照されてるよ。うそ。あー、おー。うー。1、2、3。おっ。おお。次前中、ちょっと飛んでみ、いけるから。ジャンプだけしてみ。ジャンプだけ、ジャンプだけ。そうそうそう、それで回んの。いけるいけるいける、マジでいける。蹴るときに手を上に上げてこうやってかかるんだよ。でへそ見に行くんだよ。ケツ上げていくイメージ、ケツ上げていくイメージ。いけいけ。いきます。あー無理。走ってて。おお。僕らの動画見たことある人では、これやったことあるの見たことあると思う。一周だけ、まず。怖いっすね。足りないと思う。あ、見すぎじゃないですか、周り。本当に今10人ぐらいいるんだけど、みんな静かだよ。はい。離れ。休憩だ。こんぐらいできるぞ、俺。お前、玉つける人ないって思う。初めてでしょ。入り方だけ教えて。竹井ゾーンやり方聞かないでできない。竹井ゾーン。熊井ゾーンがめっちゃ。いけ、熊井ゾーン。いや。説明なんですけど、はい、あの二人三脚で飛び箱飛べるかってのやりたいんですよ。まあ、片足ずつくっついて飛ぶわけでしょ。これさ、いけるってやるなら思ってたもん。いけるだろうって思ったんだけど、無理だと思う。まず普通に飛ぶやつね。中間で普通に飛べることが分かりましたね。はい、結構やばい。とりあえず二人三脚こんな感じですね。ちょっとまず走ってみよう。1、2、1、2、せーの。真ん中の足つくとこねえ。1、2、せーの。おっ、おっ、マジか。でも片足で飛ぶしかないか。ちょっと止めちゃう形で、せーの、ジャンプ、ジャンプ。あ、いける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 。ちょっと緩くなってたら、ほんならちょっとやめよう。危ない。よっしゃ、行くよ。本番。もう疲れちゃうよ、本番の前に。もう来ちゃってんじゃん、マジで。いきます。やろ。二人三脚で飛び箱飛べるか。やろ。いきます。はい、せーの。1、2、1、2、1、2、せーの。うわぁ、おーやろ。うわぁ、おーやろ。あー、惜しい。第2ラウンド行こう。第2ラウンド行きます。せーの。1、2、1、2。おー、ちょっと待って、何やってんの本当に。え、なになになに、今俺だわ。どうよ。ちょっと間に前提挟んでよ。かっこない普通に。できてないのに何難しくするの。行くぞ。せーの。1、2、せーの。おっ、いけー。
あの飛び箱が低いよね。走っててジャンプ前転前転立っていこう。せーの、1212、せーの、ジャンプ前転2回。二人三脚が緩いって言われたんで、はい、それじゃズルだと。なのでもっときつくして、もっと仲良さそうにやります。はい、なるほど。わかった。ズル。行け。行け。よっ。すごいのかなこれ。すごい。超大事ですね。あのさっき前転とかあったんですけど、全力疾走でやります。はい。行こう。せーの、121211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 
僕の元体操の先生が経営してるオルソスポーツに来させていただきました、はい、たくさん遊ばせていただきました ねめちゃくちゃなことさせてもらってね、ありがとうございます。普通のところじゃこんなことしちゃダメですよ。そうですよ。あと僕らが今回やってることをよい子は真似しないでください。それが本当にここの体操教室は、はい、子供から大人までみんな楽しめてすごい楽しそうにみんな練習してますね。僕らのチャンネル見てる人って多いよね。そうそうそう、多分回ってみたいとかさ、バク転教室みたいなのやってるんですよね。バク転教室もやられてるよね。動画がもうなんかちょっとレッスンできるようになる。そうだよね。ぜひそういう人は下に概要欄貼っとくんで、ぜひ皆さん行ってみてくださいという感じで、また会いましょう。はい、お疲れ様でした。はい、最後のやつそうですね、この間決めて俺と打ち合わせしたんじゃないどうもー、あ、ご視聴ありがとうございます。見た人みんなが全力で楽しめるかい。じゃあ勝ちましてラストやるよ。どうした、いくよ、せーの、うわーうわー鼻割れそう